一応その返事です。今回は2回目の動画ですね。はい。ですね。私、発表というか、お知らせなんですけど、ちょっとうるさいですかね。ちょっと話します。ですね。前までは、私、提供動画が撮れなかったんですよ。撮れないっていうかできなかったんですけど、お母さんが提供動画の方を許してくれて、ですね、どれも少しならしていいということで言ってくれたんで、はい、できるようになりました。でですね、動画を、撮ってる方優先にしたいんですけど、撮っていない方でも、はい、全然コメントとかメッセとかでも OK なので、ぜひ取りしてください。お願いします。で、私、これですね。横尾くんと宮田くんは、いないんで交換してくれる方。なんで、K での取引にしたいと思います。こちら、0.1K でお願いします。両方とも。はい。で、これが K と、次、ジャンプ面のブロマイなんですけど、ケイトくんと、高木くんと、ヤブくんと、あと非公式の写真の知念くんは、これは全部、知念くんのモノトーン撮れております。はい、ごめんなさい。お願いします。できれば、撮れしていただく方は、専用動画を撮っていただきたいんですよ。でも、もし、動画を撮っていない方だった場合は、メッセとかでやり取りして、それから、はい、考えさせていただきます。次は、これですね、ジャニーズ全部の、やつなんですけど、これは、ジャンプ面なら、誰でも OK にします。ですね、ジャンプ面の、ケイトくんでも、高木くんでも、みのちゃんでも、誰でも OK にします。このケイトくんは、ジャンプ面なんで、知念くんとのこれです。で、このシールも、全部提供することにしました。なんで、こちらも全然 OK です。ですね。すいません。よいしょ。この知念くんですね。この知念くんの写真と、この2つですね。見えますか？この知念くんと、この知念くんですね。は、知念くんの公式写真とのトレになるんですけど、できれば、アジアツアーの、がいいんですよ。アジアツアーか、ニューイヤーコンサートのやつがいいんですよ。私が求めてるのは、これですね。一番気に入ってます。これか、これですね。これも求めてます。で、ニューイヤーコンの場合は、ニューイヤーコンの場合は、こちら、これと、これを求めてます。はい、ですね。お願いします。公式写真なら何でも OK にするんで、知念くんの公式写真なので、気軽にメッセージお願いします。で、これも非公式なんですけど、知念くんの非公式の写真ですね。ラミネートされてますね。写真ではないんですけど。すいません。これは、ラミネートの知念くんなんですけど、非公式なんですよ。ですね。なんですけど、これは、非公式の知念くんとの写真のトレイにしようかなって思ってます。それか、ブロマイドとかですね。これも非公式なんですけど、この山田くんの、カードも、提供します。なので、非公式のもので全然いいので、トレしてください。お願いします。ですね。以上ですかね。
ですね、サブカで、行ったんですけど、もしいなかった場合は、K にしようと思ってるんで、全部。だけど、ブルマードとかは、ちょっとよく、まだ、決まってたりしないんで、わかんないんで、サブカは、K での取引は絶対にしますね。まあ、サブカとサブカの交換が、まあ、いなかったんで、まあ、いたとしても、ジャンプ面しか受け付けないんで、はい、よろしくお願いします。ですね。はい、以上ですかね、今回。ちょっと待ってください。これですね。すいません。これ何回も言ってると思うんですけど、アーシントラブルメーカーは、まあ、できれば、平山の CD とのどれがいいんですけど、無償提供でもいいかなって思ってるんですよ。でもちょっと送料とかかかってしまうんで、その分は、切手とか送っていただきたいんですけど、まあ、無償提供にしようかなって思ってます。できれば、平山の、マジックパーと、オーバーですね。以外なら何でも OK にしようか。アルスパレリですね。それ以外だったら何でもいいかなって思ってます。はい。ですね。これだけなんですけど、提供は。なので、まあ、提供できるっていうことになったので、これからも大変で今日はよろしくお願いします。はい。ですね。で、まあ、説明になっちゃうんですけど、他の動画とかも全然撮ってるんで、はい、そちらの方も見ていただければなと思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。大変できでした。バイバイ。